同じで持っても持たなくても同じだ、ね、けどここから用いてるから、ここから付いてるんだよ、ここで。だからもういい意味です。ここの意味表面の意味気がさせないようにしてくださいね。気がさせたら先輩の責任よ、後輩の責任じゃないよ。絶対いきます。位牌の受けをね、払ってたらどうだろうと思うよ。持ってごらん。すると動作もできてるけれども、よし、天地投げ、呼吸投げ一緒だよ。両手になれば、こういう弓どうなっちゃう。こう、こう持てばもう天地投げだ。持てば、天地投げ。持てば、ボタンしなければ、弓投げ。持てば、天地投げか。これ、天地投げと呼吸投げと弓投げの区別は分かんないんだよ。同じだと思うからね。特にまあ皆さんはやってた、まあ、ちょっと水分同じなの。能動的に仕掛ける、能動的に仕掛けるね。受動的に、はい、もう一つは読んで吸収して、この段階は仕掛けた、仕掛けるやり方が多いですね。ところが一つもらってこっちに、ほら、あとは吸収して一つに吸収、ね、いろんな段階があると思うけれども、それぞれこれが表と。おお、90度ずつ先で裏技、転換、同じ。これがこっちずらせば裏技も表技もないんだけどな。90度やれば中間の技とかいうふうに言うんです。重いんだよ、力入れると。力入れるときに早く防げ。ここら力な。これ吸収すると楽。ポン、つま先を立てるように。かかとで踏ん張ってると倒れる。かかと使うのは楽なんですよ。かかと使って360度使いなさいっていう先生もあるけども、私はつま先立ちでも同じだ。つま先のここをかかとに使う。